世界は案外ちっぽけなもんで、踏み出すたび違う顔を見せる。誰一人として感じるものが根本の部分で異なってるんだ。その中で分かち合ってつなぎ合わせて生まれてくる小さな光を灯すためのランプは今か今かと待ちわびていて、光をその光を僕の中に今すぐ詰め込んで、君の前を遮る汚れた闇を切り裂く剣になるよ。だから今すぐに光を。世界は想像以上に壊れてて、よどみやすくて濁りやすくて、僕たちに映る景色がまるで蜃気楼のように感じてしまうよ。その中で見つけ出して形作ったたった一つの淡い光を灯すためのランプは力強く激しく求めていて、光をこの光を僕の中に早く詰め込んで、君の前に広がるよどんだ雲を消し去る剣になりたいんだ。それの闇を引き裂く剣になって、光がこの光が僕の中で雄たけびを上げている。魂が愛になるその時までありのままで燃え続けて叫ぶんだ。今すぐに光を